どちらかというとうちらのバンドは、まあ、どこででも音楽できるようなそういうようなね気軽なバンドなんで、まあ、披露宴に呼ばれたこともありますし野外のステージにも呼ばれたこともありますし、まあ、あとは市内にあるサウンズさんというねお店で、まあ、定期演奏、まあ、年に 3,4 回活動してたりしますね。初めはもっと普通のロックバンドをしてたんですけど、まあちょっと幅広くいろんな音楽をできるような仲間を集まって、まあ、日本語でも洋楽でも、まあ、何でも好きな音楽を気楽にやりたいなと。じゃあ今のねこういう編成だったら、まあ言ったらちょっと広い自宅のスペースとかあってもできるんですよ。そういうところで気軽にも例えばリハーサルスタジオとかだったら 2時間借りたら2時間で詰め込んでうわーって練習せんでいかんでしょ。そのせんでもこれやってみんとかこうだらだらと相談しながらねもうくっちゃべりながら楽しく練習して出来上がった曲を演奏すると、だいたいねどこのバンドにも合うようなまあボーカルとギターとベースとでまあ鍵盤と、まあここまではまあだいたい普通のバンドなんですけど、まあそこであと普通はドラムが入るんですけど、我々の場合カホンっていうこうパーカッションをバックに演奏してるんで、まあそれもあってどこででも練習できるっていうのがあるんですけどね。うん、今、まあ、コロナっていうのもあって結構我々が普段音楽できてたところで できなくなってる、まあ、そういうような環境もあるんで、まあ、あんまり人が集まらんとこでも、まあ、ちっちゃいスペースでも演奏できるっていう強みを生かしてね、まあそういう音楽を聴いてくれる本当に好きな人のところに行って演奏したり、まあ、もう一つはやっぱりインターネットを使って配信するみたいなね、そういうようなの活動も今予定してます。